いただきます。私はこのような煮物とご飯を食べるのが大好きです。大好きです。まあ、パスタですね、またパスタのね、まだ残ってんすよ、スープが。うん、相変わらずうまい。あと一杯ぐらいスープは残ってます、パスタスープ。最近バリちゃんと食うのが、僕の飯を食うのが僕の中でハマってます。バリちゃん、これね、7分前にアップロード、もうつい最新の。バリちゃん毎日アップしてますね。めちゃめちゃね、食うんですよね、バリちゃん。喋るか。喋らん。今日バリちゃん言った。煮物を結構濃いめに味付けして、白ご飯をたくさん食べるのが最高です。最高です。バリちゃんの声がいいっすね。ハスキーな感じで。ね、YouTube のコメントの中にこのバリバリというか、この噛んでる音があるじゃないですか、あれがいいっていうコメントがありました。うん、まあ何がいいかわからないですね、人それぞれ。今度ね、僕夕食を食いながらぼやくっていうのね、まあ、これはだ、もう作ったことがあるんで、その飯食えないんですよ。じゃあ、動画、男飯はちょっと動画撮れないんで、もう作り置きですから、パスタ茹でるぐらいしかの映像撮れないんで、まあ、作り置きでもう一回映像撮ったやつに関しては夕食を食いながらぼやくとかね。夕食を食いながらぼやくシリーズ第1弾にしましょう、これ。あ、それか。まあいいか、夕食を食いながらぼやくでいいや。新シリーズ。まあ夕食かなんだかわかんないから、飯を食いながらでもいいかな。まあちょっと考えます。まあでも朝食うことないですからね、基本。夕食を食いながらぼやく。
夕食を食いながらぼやくにしよう、うん、今日もですね戦いは長いですよ。戦いが今ですね時刻が7時18分であと12時間ぐらい稼働するかもしれないですけど、朝のね、昨日も朝の7時ぐらいまでやってましたから、夜は長い。こっから仕事みたいな、本領発揮ですよ、こっから。まあこれ朝飯みたいなもんですね、僕の中で。なんか最近ね、夕方6時から始まるって感じです、戦いが。夜の方は集中できる、昼間よりガッて、暗いからガッていくしかないですね。てかあと静かだし、まあ昼間も静かですけどね、鹿児島すげえ静かですけど、バリちゃんも食べ終わった。バリちゃん今日3回ぐらい喋りましたね。こう終わり方がねめちゃめちゃシュールなんですよね。いつ終わんだ。ここまで入れたんだな。あ、終了しました。バレちゃん、終了です。はい。あ、これバレちゃんじゃん。梨ジャムです。下ネタ注意、梨ジャムトースト、雪の思い出。へえ、これ結構古いな。お、顔芸した、今顔芸した。リアクションあったな、バリちゃん。いや、こうバリちゃんね、ハマりますよ。僕だけかな。なんかね、バリちゃんには申し訳ないんですけど、なんかね、ペットみたいですね。じゃあ申し訳ない。そう、あ、そう、グレムリン。グレムリン似てる。グレムリンって知ってますよ、このは。バリちゃんね、目が大きいんですけど、グレムリンみたい。なんかね、なんなんですかね、バリちゃん。バリちゃん、グレムリン。グレムリンに似てないですか、バリちゃん。バリちゃんね、グレムリンに似てるんですよ。グレムリンに似てます。ちょっとグレムリン、ちょっと、グレムリンね、グレムリン。バリちゃん、グレムリン、グレムリン。ほらほら、絶対バリちゃん、グレムリンでしょ。ほら、ほら、これ。ちょ、バリちゃんグレムリン似てないですか。バリちゃんグレムリン可愛いんですよね、これ。グレムリン似てないですか、バリちゃん。バリちゃんほらこれでしょ。ほらなんか感じ似てますよね。いや、グレムリン知ってます。グレムリン超可愛いんですよ。グレムリン知らないだろうな。こうめちゃめちゃ可愛いですからね、グレムリン。こう金曜ロードショーとかでよくやってたんですよね、グレムリン。めちゃめちゃ可愛いですよ、グレムリン。
グレムリンかわいい。なんかね、このバリちゃんグレムリンっぽいな、はい、ということで、まあ、今後夕食を食いながらぼやくシリーズ撮っていきたいんで、まあ、バリちゃんと共にちょっと食べていこうかなと思います。夕食を食いながらぼやく、こうぼやくシリーズ新しいの出ましたね、はい、うん、夕食を食いながらぼやく新シリーズです。はい、今から僕は、まあ夕食って言っても僕の中では朝飯かもしれないですけどね。こっから何時間やるんだ今日は。まあ10時間ぐらいで終わりたいですね今日は。ちょっと5時、朝5時ぐらいにはちょっと寝たいですね。朝5時には寝たい。まあ頑張ります。はい、ではですね、今から仕事というかね、まあこの前も動画撮ってましたけどね、この前も動画撮ってましたけど、まあお昼はですね、お昼は逆光なんですよ、あそこが逆光なんでちょっとやりづらい。だからまあ動画、日が出てる時は動画、まあこれも動画ですけど、うん、まあ夕方になったらちょっと、うん、クリエイティブな仕事をね、はい、あとクリスマスキャンペーンもちょっと今日準備して案内するんで、クリスマスキャンペーン、はい、それもちょっと案内パパッと作んないとな、はい、ということでクリスマスキャンペーン、まあそれのクリスマスキャンペーンを売る動画も作んないといけないな。いっぱいやることありますね。クリスマス、もう半分ですよ、12月やばいなマジで。クリスマスが24日ですよね、うん、まあ1週間か何週間か販売でちょっとやりますんで、クリスマスで。では終わりたいと思います。